よよ、大丈夫。もう余裕よ。もう余裕よ。ああ、もう余裕。ここまで来りゃもう完璧よ。こんな水入れる？チキンラーメンって。わからん。人によ合ってるわ。450。強火。あ、箸がね。箸あるよ。箸。あった。壮大な時だ。入ってた。思ってたより沸くの早いな。ひよこちゃんがどんどんふつふつしてきた。よし。
キンラーメンチキンラーメン丼購入ネギ導入1分煮込むうまそう卵ないけど手離しちゃったよ。最後熱々にしてこの割り箸も上がってんなよし完成いただきますうまっ一番うまいチキンラーメンは外でうまっおいしい以上一番うまいチキンラーメンを食べたいでしたバイバーイ